はい、ということで、前回の動画を見ていただいた人はありがとうございます。その続きになります。で、めちゃくちゃ暑いのと、目の前にね、いい感じのシェードがあるんで、まあ夏らしい釣りという感じでカバ打ちやってみようかなと思います。なんかなくったったな。でかい。ちょっと待てよ。ほら。よし。うわ、ブリブリ。当たりはちっちゃかったな。いいバス、すっげえ太ってる。はい、ということでサイトします。いや、やるんかーいっつって。よし、じゃあちょっとこの辺からバスいないかちょっと待って。よし、 OK。 あ、でもむずいな、邪魔やなこれ。よいしょ。食ったのに。切られる。もうちょい左にいるけど気づけた。賢いですな。
よしよしよし。じゃあ4匹目見切ってそのまま下流の方に戻ったんで、また入れ直したら食ってきました。野川さんやったで。お、今日一番お、遅いけど長いんだな。今日一番長いかも。5匹目やった。はい、お疲れ様でした。今日は運が良かったのか5匹ということなんですが、多分ねまだまだ釣れそうな感じはするんですが、頭もねちょっと痛い感じで、もしかしたらね熱中症に、このまま続けたらなっちゃいそうなんで、1時間ちょっとですが今日はねちょっとこの辺で終わろうかなと思います。じゃあ最後までご視聴いただきありがとうございました。